日おめでとう。あなたが生まれて私と出会ってくれたこと本当に嬉しい。道が開けてきた感じがするよ。この調子だとやみそうにないかも。ここは降ってても向こうは降ってないかも。アプリで雨雲の動きを見てみようか。そういうのが分かるアプリがあるんだよ。これから夕立も多くなる季節だし、夕立が来ないうちにランニングしちゃおうとか決めるのに便利なんだって。クラスの子に教えてもらったんだ。どうぞ。そうだね。でも行く予定だったのは博物館だし、中に入れば雨に濡れないから行っちゃう？え、そうだったの？あなたって意外と食いしん坊だよね。自覚ないの？でもそういうところもあなたらしいね。あ、そうだ。ねえ、私から提案。私が今から美味しいサンドイッチを作るから、お部屋でピクニックしよう。任せて。雨の日も悪くないよね。それは私のセリフだよ。私は雨でも晴れでもあなたと一緒ならいつも幸せだもん。雨の日は二人きりになれるんだから、独り占めさせてね。あなたってよく傘を忘れちゃうよね。でも安心して、私はいつも折りたたみ傘を持ち歩いてるんだ。そう、あなたが選んでくれた傘、お気に入りだからいつもカバンに入れてるの。雨が降ったらその傘に一緒に入ろう。ちょっと狭くても大丈夫、くっつけばいいんだもん。だからね、ずっと傘は忘れちゃうあなたでいて。あなたとなら大好きだよ。